今日は何をして遊ぼうかなと考えてたんですけれども、せっかくなので私が使っている手裏剣でまだご紹介してないものをちょっと紹介させていただいて、それを使っていろいろ遊んでいこうかなと思います。それで私が使っている手裏剣なんですけれども、ちょっとスペック出します。長さが15センチ、重さが 30g 弱、32g ぐらい、六角形です。そして太さは 6mm、 色はこれ銀色です。ちょっと使い込んでいるので、だいぶ傷もついてしまったし、少し黒ずんできているんですけれども、もともとは銀色のごくごくシンプルな塗装もしていない手裏剣です。この手裏剣は私が手裏剣の稽古を始めた時に作ったものです。定期的に大量に作って仲間と分けたりしています。すごく使いやすいので私は好きです。ただやっぱり手裏剣というのは打ち方とか、あとはその人の体の使い方、手裏剣の使い方によって違ってきますので、これが万人に合うとは思ってないです。私自身もこれがすごく良かったり、ちょっと気を抜くと刺さらない時があったりします。ですが、やっぱり道具への愛着じゃないんですけれども、この手裏剣はすごく好きな手裏剣の一つです。この手裏剣をだいたい9本持って練習することが多いです。結構ね、先の方とかも手入れをしてくると長さ変わってきてしまうんですよね。もともとはね15センチのものなんですけれども、こうやってちょっとずつ短くなったりしていきます。合わせまして、こちらはですね、手裏剣の練習をしている人がよく代用品として用いるものです。ホームセンターなどで売っているものです。15センチ、そして6ミリの丸型です。こちらをよく代用品として使う方いらっしゃいます。ちなみにこの15センチ6ミリなんですけれども、長さ15センチ、太さ6ミリなんですけれども、やっぱりこのバランスで使っていると手裏剣がちょっと倒れにくくなって悩んでしまう方なんかも多いと思います。この寸法にこだわりのある方はそこで手の内を変えたり、もしくは体の使い方を変えてこの手裏剣をいかに倒すか、直打法の4分の1をいかに倒して回転をコントロールするか、そういった技術を身につけることになるんですけれども、例えばこの15センチ太さ6ミリっていうものにこだわりがなければ、最近だとねこれが16センチバージョンも売ってます。これ全く違うものなんですけれども、名前は同じ、名称は同じです。こちらね、下の方はローレットがついてます。ギザギザがついてます。こちら何もないつるんとしたもの。長さが16センチ、太さは6ミリ、長さが1センチ違うんですね。この1センチって結構実際に使ってみるとかなり大きな差を生んでくれます。ただしこれはあくまで代用品なので、本来の用途と、本来の用途に沿ったものではありません。なので、これを使ってくれなんてことはちょっと言えません。その本来の用途と違う用途で使って怪我をしてしまっても、やっぱりどこにも何も言えなくなってしまいますので、あまり大きな声では勧められないものだと思ってます。ただこういったもので
練習をしていって、手裏剣が倒れなくなった時にちょっと長くするっていうのも一つの手ですし、あとは一つの考え方として私はこうやって遊びました。紐をつけてあります。ベースはね全く同じものです。紐を巻いてあります。この紐の中でちょっといろいろといたずらをしてますが、それはまた何か反響があった時にでもそんなに大それた秘密ではないんですけれども、ちょっといろいろと遊んでいます。そしてもう一つがこちら、これは房をつけてあります。この2つ、この2本はベースは同じです。そして紐を巻くというところまでは一緒。ただしそれぞれが、目的が違います。結果的に刺さるっていう結果は一緒です。ただしその間の過程はまるで別物だと自分の中では思っています。ちょっとねこういったものもいたずらで作ってみました。この辺りを今日はちょっと打って飛び方とかそういうのもうまく打てればいいんですけれども、この手裏剣を使って遊んでいきたいと思います。こちらの手裏剣を使っていきます。六角形の私が一番好きな手裏剣の一つです。こちらで、2剣の距離を直打で打ちます。ちょっとばらけてしまいましたが、だいぶね上から入ってしまったり、かなり下に外してしまったり、ちょっとあまりいい結果ではありませんでしたが、こんな形です。軽量ですので素早く打てるっていうメリットがあります。飛んでるスピードもかなり速いです。続きまして糸を巻いて巻物を作った手裏剣、こちらで2剣の距離から直打法で打ちます。このまま房付きの方を打ちます。同じく2剣直打法です。ちょっとこれも1本だいぶ上に外しちゃいましたね。あとはこれがちょっと打ち損なったようです。でもねかなり2種類ともいろいろといたずらをしてありますので、非常に安定してくれてます。
では次は距離を変えてみます。3弦、5.4 メートルから打ちます。で10本打ちます。最初に巻物の方、こちらから打ちます。巻物を5本打って、次に房付きの方ですね、こちらを打ちます。いずれも直打法で打ちます。後半は安定してたんですけれども、ちょっと1本だけ外しちゃいましたね。だいぶ右にそれてしまいました。こちらの方が見えるかな。こんな形です。ちょっとね、最初やっぱり安定しなくて2本ほど、これとこれがちょっと外してしまったというか、打ち損ねてしまいました。やっぱりこう10本ぐらい打つと2本ぐらい外してしまうのが今の私の課題かもしれません。あとはね、少し入り方も良くないのがあるので、この辺の質をもう少し良くしていきたいところです。もう一度打ちます。巻物を5本、房付きを5本、合わせて10本を3弦距離から直打法で打ちます。ここで3弦 5.4 メートルの距離があります。巻物をつけた手裏剣を打ってみたいと思います。続きまして房付きの手裏剣を打ちます。軌道の違いが見えるといいんですけれども、房付きの方が、少しやはり空気抵抗が大きいので、飛んでいる様子がだいぶ違います。どちらかというと巻物の方がこの場合だと一つ伸びてくれる印象があります。六角形の手裏剣で距離を変えながらランダムに打ってみたいと思います。衝撃で1本落ちてしまいました。
距離を変えても比較的安定して刺さってくれます。慣れもあると思いますけれども、非常に使い勝手のいい手裏剣です。はい、というわけで今日は私の持っている手裏剣をちょっとご紹介させていただきながらいろいろと遊んでみました。このように、自分に合ったものを見つけるっていうのが一番かもしれないんですけれども、手裏剣に自分の技術であったりとか、それから打法、持ち方、そういったものを工夫して手裏剣に自分を合わせるか、もしくは自分に手裏剣の方を合わせてしまうか、これは手裏剣に限らず道具を使っている人なんかは、例えば剣術でも槍であったり薙刀であったりでもきっと同じだと思いますし、武道に限らずスポーツ全般に言えることだと思います。道具に自分を合わせるか、自分に道具を合わせるか、お互いちょっとずつ歩み寄りながら、より上の段階に行けるといいなとは思っています。ただ個人的にこういう巻物をする利点の一つとして、自分の好みに合わせられること、自分の持ち方の癖だとか、そういったものに合わせられる。だから刀のつかまきを自分の好みに合わせてしまうとか、そういった、ごく軽い感覚で調整をしながら遊んでみると、またいろんな楽しみが広がってくると思います。ですので手裏剣を頻繁に買い替えなくても、こういったもの一つで全く飛び方の癖、そういったものは変わってきます。最終的にはね、そういった癖なんかもなくして、ごく自然に打ったものがごく自然に近い距離でも遠い距離でも刺さるっていうのが理想です。ただいきなりね、そこを目指すよりもちょっとずついろんな回り道でもいいから、いろんな道をまず行ってみて、その中でそういった蓄積を持ってステップアップしていくっていうのもやっぱり楽しみの一つじゃないかなと思ってます。ということで、今日はちょっと私の手裏剣紹介させていただきながらいろいろと遊んでみました。今日は私の持っている手裏剣をご紹介させていただきながらいろいろと遊んでみました。こんなことをやってる動画なんですけれども、高評価ボタン、グッドボタンを押していただいた方、いつもありがとうございます。また、面白ければグッドボタン、高評価ボタンの方を押していただければ嬉しいです。よろしくお願いします。引き続き、こういったことやってみたいとか、こんなの試してほしいなんてのがありましたら、コメントの方に書き込んでいただければ、対応の方させていただきますので、気軽に書き込んでみてください。もしくはもう気軽に連絡、分かる方は連絡をください。お待ちしてます。というわけで今日の動画は以上です。最後まで見ていただいてありがとうございます。また次の動画も何かしら面白いことをやっていきたいと思いますので、また見てください。どうもありがとうございます。失礼いたします。